おはようございます。ミュージックアースレンズの林です。今回は、KWS のワイヤレスマイク動画第2弾、待望の2チャンネルタイプが発売となりましたのでご紹介していきたいと思います。 KWS ワイヤレスは手に持つハンドヘルドとピンマイクタイプのラビリア、ヘッドセット、あともう一つギターの4タイプがあるので、カラオケ、バンドボーカル、プレゼンテーション、会議、司会用マイクなど様々なシーンにおすすめです。設定方法や詳しい仕様などは前回の第1弾の動画でご紹介しているので今回は割愛します。前回の動画を概要欄にリンク載っておりますのでそちらからご覧ください。新しく発売になったデュアルタイプは2種類あります。ハンドマイク2本のパッケージと、ハンドマイクが1本で、トランスミッターに対してヘッドセットとピンマイクが付け替えられるタイプになります。こちらのものは2チャンネル仕様ですので、ハンドマイク1本とピンマイクかヘッドセットどちらかという使い方になります。複数台使う場合はチャンネルの設定が大事になります。チャンネルリストはこちらの説明書の裏面にチャンネルリストがあるのでそちらを参考にセッティングしてください。前回の動画ですとグリルの部分が黒でしたが仕様変更によりシルバーになりました。電池は単三電池2本で動きます。受信機は付属の AC アダプタで、2チャンネルになったので当然背面パネルの出力端子も2個に増えました。バランスの XLR2 個、アンバランスのミックス、2チャンネル分がまとめて出力される箇所になります。1チャンネル仕様の時同様にフォンケーブル 1.5 メートルが初めから付いております。単品パーツの販売もあり、ベルトパック送信機、ヘッドセット、ピンマイクの単品、AC アダプタまで単品で販売しております。ヘッドセットを単品だと2000円台、ベルトパック送信機ですと7000円台で購入できるのでかなりリーズナブルです。断線などのトラブルに備えて予備で持っておくこともできます。例えばデュアルタイプのこの機種ですとヘッドセットを2つ使いたい場合はベルトパック送信機1台とヘッドセットの単品を購入すれば2つで使えるようになります。シーンに合わせてマイクタイプを簡単に切り替えるのがとても便利です。フレンズでは単品パーツを組み合わせたセットもございますのでぜひご検討ください。いかがだったでしょうか。 KWS のワイヤレスシステム、パーツの自由が効いてかなり長く使えるワイヤレスシステムになっています。フレンズでは KWS のワイヤレスマイクがセットになった PA セットも数多くございますので、スピーカー持っていないという方合わせてご検討いただけますと幸いです。こんなセットが欲しい、このスピーカーでセットを組んで欲しいなどご要望ありましたらお気軽にお問い合わせください。商品ページ KWS の特集記事など概要欄に載っておりますのでそちらからチェックもお願いいたします。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。超絶お買い得になっております。ぜひご検討お願いいたします。下記のアドレスよりご注文いただきます。よろしくお願いいたします。